財布ないと気づいた瞬間。やっほ、鈴鹿やで。レジ前とか改札前とか、一瞬で空気変わるよな。そんな話するで、支払おうとして、ズボンのポケット触る。ない。あれ、もう一回触る。ない。上着のポケット。ない。カバン開ける。ない。これがちでないやつや。一瞬で頭真っ白。さっきまでの記憶、高速で遡る。机の上、車の中、家の玄関。もう一回カバンの奥。あった。一気に力抜ける。財布ないって思った数秒。毎回寿命縮むよな。同じ感じの人おったらコメントでそっと置いてってな。この動画がおもろなかったとしても、そっといいね押してくれたら鈴鹿は嬉しいで。共感できたらフォローよろしくな。このまた次の動画でな。バイね。